管理基点付近和田吉野川は埼玉県北部を流れる一級河川。荒川水系の支流で、流路延長は1 2 5トル深谷市、本田の田園地帯の排水に源を発する。深谷市から熊谷市、東松山市と、おおむね東から南東方向へと荒川の右岸側を平行するように、流れ、途中右岸に和田川、左岸に、 通度の川を合流した後、吉見町上須まで荒川の右岸に合流する。右岸沿いの引き給料からの伏流水が豊富で、滑水器である陶器でもせぎれが発生することはない。下流部は、河川の規模の割に高い堤防が設けられている。国道407号の吉野橋より、下流の岩橋にかけて、河川改修事業が行われ、流路変更や橋の掛け替えが行われている。また、 吉野橋より上流側についても河川改修が計画されている。和田吉野川はかつての入間川水系に属し、篠野川へ合流した。1629年に今中寺による荒川の世外により、荒川が熊谷市の区下で締め切られ、和田吉野川の吉見町上砂の地点に付け替えられ、荒川本流が流れることになった。また、や深谷を流れる吉野川も、 和田吉野川の一部であったが、明治初期に北側につなぐ水路が改削されて、荒川に流れるようになり、吉野川本流が分離した。また、和田吉野川の故障は、もともとは、和田吉野川と和田川の合流点より下流を、示していて、それより、上流側は吉野川であったが、現在はその上流側も、和田吉野川と称している。上流から和田吉野川と荒川の合流点。 ありがとうございます。